レジェンド中村さん。はい、おはようございます。村岡正則です。今日はですね、2024年の横浜で開催されるチリフェスティバルについてという動画です。ブルブルも出展してるんですけど、今回はフィッシングショー全体についてね、ちょっとお届けする動画にしてみたいなと思って、今日はね、業者日金曜日ですね、初めてプレスで入りました。いろいろロケしてみたいと思います。じゃあよろしくお願いします。会場なんですけど、いつものねパシフィコ横浜ホールを使って開催されてるんですけど、去年ですね、横浜フィッシングショーは大きく数字を落としたんですね。来場者も激減で、コロナ後まだ開けきってないタイミングっていうのもあったんですけど、まあ、非常に先行き不安な数字となりました。今年もまだまだねスカスカなんですね。出店者数全然少ないかなっていう感じなんですけど、それを受けて去年のね、まあ、横浜の後に自撮り調校動画で、まあ、このままだと横浜釣りフェスはなくなるかもしれないねみたいな動画を上げたんですね。でそれがまあ切り抜いてさんが切り抜いた動画が横浜釣りフェスなくなりますみたいな感じでめちゃくちゃバズりました。でも実際自分が何が言いたかったっていうと、物販がなかったんですよ。会いたい、触れる、見たい、いろんな要素あるけど、買えるって要素がない。今世の中で実際にぎやかなアニメとかコスプレとかニコニコ超会議とか、そういったねめちゃくちゃ盛り上がるリアルショーは、なんであんな人が集まるかっていうと、買えるって要素がやっぱ一番でかくて、次に会えるとか触れるとかっていう感じだっていうふうな話をしたんですね。だからフィッシングショーは見れる触れるっていうのは、昔はそれに価値があったけど、今このインターネット全盛期の中で、動画見た方がよっぽどルアーなんかも泳ぎとか竿の曲がりとかも、まあ、実際持つよりもこう実調で振ってる映像の方がいいし分かっちゃうんで、結局そのためには人は来ないよっていう話をして、でやったところですね、役員会でもその動画が話題になって、一度なんか話を聞かせてほしいということで実際会ってお話をしたんですね。多少そういう影響もあって、主催者さんのね危機感もあって、この2024年横浜は物販が完全じゃないけどほぼ解禁になりました。だから今回は各社物販のね用品をいっぱい用意して初めて迎えるフィッシングショーなんですね。まあ、その時点で出店者数が過去最高っていうですね。だから出店者は V 字回復して、あとは来場者次第で、今日は金曜日なんで分かりませんけど、日曜日終わって蓋閉めて来場者も V 字回復してたら、やっぱりこの流れは正しかったと。でそれがどんどん広がっていくと横浜が盛り上がる。多分メーカーも今回様子見だ、物販も用意してるけど様子見で、来場者もどんなもんかだと思うんですけど、実際買えるっていう要素がフィッシングショーに入った時にどうなるかっていうのをメーカーも来場者も知ることで、2025横浜は多分とんでもない盛り上がりになるんじゃないかなって自分なりには考えてます。だから本当そのね幕開けだと思うし、この横浜が V 字回復していくことで、今は物販ができない大阪だったり、それから他できるんですけど手数料が高いとかでメーカーが物販をやらない、ちょっと時代遅れな、ね、考え方がなくなってって、世の中で盛り上がってるリアルショーに準じたようなね、まずは一番は来場者がとにかく楽しいショーっていうね、地に足ついたショーが全国で実現したらいいなっていうのが自分の願いなんで、今は横浜を煽るっていうか押してるんですけど横浜ショーね盛り上がっていったらいいなと思います。じゃあ早速回っていきましょう。まずブルーブルーのブースに行きましょう。はい、こちらが今年のブルーブルーブースですね。 4,5 年前出した時から倍ぐらいの大きさで今年は開催します。で今年の目玉はこちらですね。この辺に開発中の新製品がいっぱい並んでやっております。豪華プロです。おはようございます。おはようございます。どうですか高橋さん。はい、ありがとうございます。どうですか。ありがとうございます。いよいよ始まりました。マサチャンネルプレスです。お、ほらプレスです。こっち側で入られてるんですね今日。まさかの。はい、そうです。1枚3000で売るよこれ。いや、いよいよ始まりましたね。気合い入れてね。気合十分で。どんな感じ、手応えは。まあ続々と来てくださって、うん、僕は今日そのキャスティングが終わるまでがドキドキなんですけど、まあ、何時から。15時からです。15時だと冷やかしに。いや、やめてください。余計に頭真っ白になっちゃう。だってそう、すごい人しかやらないじゃん。村田はじめさんでしょ、はい、村上春彦さんでしょ、はい、そこにもう高橋祐介って、次の釣り業界は高橋祐介で決まりってことじゃん。それを釣りフェスが認めたってこと。ちょっとありがたい光栄なことです、ね、楽しみです。頑張って。はい、はい、ありがとうございます。よろしく。富山くんです。はい、はい、よろしくお願いします。富山くんもね、1年頑張って大阪ショーからどれぐらいファンが増えたか期待したいね。ちょっと緊張してますね。ドキドキします。どうする、誰も来なかったら。いや、もうその時は優しい目で見守ってるから。そんなことはないだろうけど、ファン対応頑張って。はい、ありがとうございます。
はい、じゃあ続いてアピアさんです。急にシックな、いつもの真っ赤じゃなくてちょっと大人な色に仕上げてきましたね。宇津石社長がいる。おはようございます。おはようございます。おはようございます。カタログをもらいに、なんか赤も買いましたね。それ宇津石さんが赤ワインばっか飲んでて、そういうことになった。ナイトホークもありがとうございます。なんか順調なようで、はい、おかげさまで。また春にネオンナイト、ネオンナイトがデリバリーが何月、多分3月から4月になるんですけど、やっと揃う。そうなんですよ、すいません。この春、はい、3月4月発売、まあ、ナイトホークの仕上がりすごい良かったんですけど、ネオンナイトはね先に完成してたんですが、ティップの素材で最後宇津さんが最先端の素材を次々手に入れて、ちょっとこれで試してくれ、これで試してくれって言って、できたやつの方がいいっていう答えがずっと出続けて時間かかってたんですけど、この軽さ、これはかなりのレベルいきましたね。村岡さんのさは本当に全部調子よくて、毎年、うん、村岡さんのさは生産数多いんですよ、うんうん、年々、うん、もうユーザーさんのおかげですもんね。でもね、言わないとこれはね、いいと思います。今年東京の運河周りが、前は投げ釣り禁止って感じで、じゃあルアーってどうなんだろうって感じで、なんともグレーなもやもやした規制だったんですけど、去年の秋にアンダーキャストならいいよとか、ここは全部ダメとか結構はっきり分けてくれたんですよ。だから人がそれなりに集まる公園でも、アンダーキャストなら OK で、振りかぶんならダメっていうところがかなりの面積、しっかりルール決まったんで、そういったところがね、紅葉の辺が活躍する竿かなと思います。じゃあ楽しみに。あ、危ない危ない危ない、はい。去年でしたっけ、おったの。やっちゃいそうだ。ありがとうございます。見せてください。ありがとうございます。さあ、2024年、ライワさんもね、見どころいっぱいあるんですけど、この春発売のセルテート24ですね。セルテートは19からの5年ぶりのモデルチェンジなんですけど、イグジストっていうね、最高峰があって、値段的には半分近い中で、でも今回のアップデートっていうかモデルチェンジで、内容的には、まあ、全部イグジストってわけじゃないけど、ほぼほぼイグジストに近いところまで詰めました。詰まってます。一番大事なギア周りとかそういったところは同じ機構採用してたりして、どうなのかなっていう、絶対お買い得になっちゃいましたね。型番も5000番っていう、やっぱロック車の人たちが待ちに待ってた型番がちゃんと専用型番で5000番が用意されたのと、ライトゲームでエアリティとかエグジストの2000もあるんだけど、セルテート頑丈なんですよ。3年から5年ガンガン使っても壊れないみたいな感じのセルテートのコンセプトをすごいね継承してると思うんですね。軽さとかそういったとこはエアリティとかにね劣るんですけども、そのタフさっていうセルテートを存分に出せてる。しかもデザインがねすごい、エグジストのボディが黒いバージョンっていうのかな、まあ、これがしばらく台場のトレンドになるんじゃないかと思います。はい、ここで本体村田はじめさん、例えばシャツだとか朝一からトークショーですね。去年同様なかなか触れない、はい、ツインパワーです。見事に今年ツインパワーとセルテートが同時にね、今年もって言えばいいのかな、来ました。ステラと同じね、この三つ巻きマイナーチェンジをして、初期ロットは結構トラブル多かったんですけど、それ以降ねあまり声聞かなくなったんで、多分それはツインパワーは最初からトラブルになってますね。リールの解説しちゃうと動画すごい長くなるんで、触り心地しか言わないけどどっちもいい。ダメだなこれで。今年から業者日、金曜日業者日は一般の人入れなかったですね。で夕方から入れるみたいな感じだったんだけど、ゴールドパスっていうプレミアパス買うと業者日から入れるっていう風に変わりましたね。これも改善の一つだと思います。やっぱりちょっと値段払えば空いてる時に見れる、それから物販品をね買いやすくなるっていう、チケットに差をつけてねなんかやるっていうのはいいことだと思います。水口さん、おはようございます。あ、どうもおはようございます。お久しぶりします。冒険用品水口さんです。お元気ですか？元気です。絶好調で。どうでしょうね、去年あまり良くなかったです。あ、そうなんですか、はいはい、でもコロナ後でズコーンって。あ、コロナ後すごい良かったですね。2011年同期なんですよね。創業が同じ年、同じ年に会社始めたから、ね、はい、また今後ともよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ブルーブルーのね物販は整理券方式になりました、今年から。やっぱりまあ例年ちょっとこの1年ぐらい1時間待ち、下手すと2時間待ちみたいになっちゃってて、9時から5時までしか時間ない中で2時間も待ってていただくのは申し訳ないよねっていうことで、これだ、これ
今こういう感じで呼んでて、この辺がもうちょいだよみたいな。めちゃくちゃ多分今後の横浜ショーで盛り上がってってほしいのがこのコーナーで、ここは出店料が格安なんですね。小さいメーカーもお試しで出れるっていう、すごい大事な要素だと思ってて、大型メーカー中堅メーカーは資金力あるから出れるけど、志あるチャレンジしてる人たちがせっかくね何万人も来るのに出せる場がないっていうのはね、すごいもったいなかったなって思ったんですけど、今年からね本当に数万円で出れるようになったんですよ。業種ごとに釣りごとにちょっとジャンルも分かれて、この辺がソルトですね。ソルトすごい大きな価格で、これが多分来年もっともっとでかくなっていくと、そのニコニコ超会議とかそういう感じになってくし、お客さんユーザーもそれがいっぱいあればあるほど何か出会える楽しみが出るんで、めちゃくちゃ盛り上がってほしいと期待してるゾーンですね。ちょっと見てみましょう。じゃあどうです。おはようございます。藤沢さんです。何何何何マサチャンネルでございます。まったくここやねえかここやねえかどうですかどうですかどうですか、これがどうですかどうですか、どうですか、頑張ってますよ頑張ってますよ。それは知ってます。風邪ひいたんですか。次亜塩素酸水でこうフリーにして、あこの辺をね、インフルエンザウイルスとかは、そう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 、毎年この霧の中にいますよね。そういつもこうやってたらもう病気になれへんから、カビてくんじゃないですか朝日曜日ぐらいだとそうやっただから白金言うてな。なるほどね、確かに。今年新製品がランガだ。そうやね、基本的にはあでも高知編ランガーでね、ランカー釣ってました。あのダーティングはすごいですね。絡まへんやろ、ね、しあれは投げて4メーターぐらい沈めた先のパンパンパンでちゃんとこうふわーんって飛んでて絡むじゃないですか、うん、あれが絡まないのがやっぱ素晴らしいし、うん、で限定カラーなんですね。プリント今までやってなかったんやけど、うんうんうん、プリント作って、うんうん、違うわ、プレゼントが欲しいってか、言うてこいよこれ販売品だから、だって売り切れるじゃないですか。もうこれをもらったって言ったら叩かれちゃうんでやめてみます。もうまた別に後日ね、まあ、今まだあのいただいたやつが結構あるんで頑張ってください。3日間ありがとうございます。マグバイトさんすごい、もういろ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 ですね。マサチチャンネルでございます。マサチチャンネルでございます、はい、どうですか今年の目玉は。今年の目玉はうちのブースは売店なんで、一応ね、もう限定色、新型ルアーない初年カラーですね。すごいカラーリングだねこれは。オーバーショージグザグベイト、こんな感じです。いやいやいや、でもポジもユーザー増えたよね。やっぱ一番ジグザグベイトかね。そうだね、ジグザグベイト万億でみんな、特に東京湾みんな使ってるよね、やっぱジグザグベイトの。いやー楽しみです。ポジドライブさんでした、頑張ってすごいですね、物販ばかりいやもう全然いいんですよ、物販で。今回のショーンがいいを組んで、あ、本当ですか。3日間頑張ってください。こちらこそ、どうぞ。ジークさん接客中ですあ、これいいな、これいいですね。なかなか中と外同時に乾かしたい時に、はい、入れて引っ掛けて、でここにあの塩ビ缶入れてシューズ乾燥機、靴乾燥機セットして中も乾かせるし外も乾く。アイデア商品だらけですね。ありがとうございます。昨日も一昨日も、はい、村岡です。すごい有名な方そちょっとだけ、はい、すごい本物の検査機の目玉から作った、タングステンですかこれ。あんなまりで、確かにイカの目。ありがとうございます。いやすごいな、またあのカラーすごいね。坊主れさんも基本斬新なことばっかりやるいい意味でね、斬新なことばっかりやるすごいメーカーで、やっぱ目が離せないメーカーですよね。山並さんです。ルアーのこの美しさ、私このイエローバックが大好きで、自分の目は水の中で偏光グラスすると黄色がよく見えるタイプで、ピンクがよく見える人と黄色が見える人とオレンジが見える人がいるんだけど、俺はチャートがよく見えるんでチャート系を必ず使うんです。物販してるんですか今年は。物販ないですよ。あもう展示だけ、はい、展示だけです、はい、いや買いたかったな定流系買えるかなと思って楽しみにしてたんですけど、じゃあ3日間頑張ってください、はい、ありがとうございます。山並さんでした。伸びてますよね。マルジンさんも頑張ってる。エムスさんです。昨年、まあ、エムスの、ね、主催者の橋本さんがお亡くなりになっちゃったんですけど、メーカー続くんですね。ニューモデルもまだチャレンジされるんですね。
ジークさんが全く近寄れませんが、いいですか、今日プレスなんですけど新製品、これ気になる、葉っぱみたいな、スプーン、シャケルワ、へえ、すごい、このカラーリングやばい。今日は販売してるんですか。今日販売してる、なんか意外と皆さんしないの、してない、みんなタイ米握りしめてきてますよ。近藤さんお忙しそうですね、頑張ってください。はい、やっぱり こういうとこが盛り上がると釣り業界っていいなってすごい思うんですよね。どうしても海は荒っぽい世界なんで、なんかおしゃれにしきれないというか、なんかこういう、ね、展示も含めて。いいの売り上げが、はい、僕ら養豚場でマスの飼育場やってて、はいはい、うん、一応各漁協さんに寄付で、うんうん、お渡しするっていう形。なるほどね、はいはい、これがちょ今回見たかったです。やると一本でやる、これ一言で言うと iPhone サイズの超小型ルアータックルって、はい、いや今回一番さ見に来たかったところで、はい、これでそうなんですよね。これ iPhone のこれノックなんですけど、はい、サイズになって、すげー、いや名前がいいですね、清澄白河でも今ねイケイケのエリアだから絶対いいですよ、でこういう感じでね、仕事サボり系ビジネスマンにとっちゃもうこれだけでね、なんとかさすがにこれで50センチのブラックバスがかかったら泣きますね。30ぐらいまでだったら。お値段はなんと参考価格で30万円。でもねチャレンジしないとですよね。めっちゃすごい。いやでもねやっぱりこういうアイディア商品っていうかマニアックな商品がいっぱい集まる商品になってほしいなと思ってて、はい、頑張ってください。ありがとうございます。全業界的にこれからの令和の時代、令和っていうか2020年代は大資本って言われる上場企業だったりでかい会社がやっぱり筋力に物を言わせて大量生産したプロダクトがそれなりに市場ね牛耳っていく流れは変わらない。それは俺がたまにね火つけてるダイソーもそうだし、ダイワー志村さんもそうだし、だけど一方で逆に小さいメーカーはどうやって生き残るかって言ったら、そういう大資本が絶対やらないようなマニアックな商品をいっぱい揃えることで小さいメーカー生きていけると思ってて、だからやっぱね小さいメーカーがとんがってより魅力的になってって、でその中からドンピシャハマって売れたりすると確かに大資本に真似される流れは変わらないんだけど、そこを乗り越えて釣り業界が文化になったらいいなと思うんですよね。堤さんはトラウト側にドーンと広げたんですね今年。TK ユーズレイツもこれ使います。ご無沙汰してます。レジェンド中村さんです。どうです中村です。いやおしゃれなブースになってます、なんかね今まで全然ただ並べただけなんです。そうアズアズをねブルブルも押してるし、はい、もうね、中村さん結構遠征も一緒に行くとビビりませんか、一緒に動いてて。もうこの年になると、はい、こういう人たちの手を借りないと同じです。いやいや本当すごいよ。すごいですよね、強烈に釣り好きですよね。そうそうそう、なんだろう、まあ、僕の釣りとマッチしてるのかな、うんうんうん、どこ行っても面白い面白いって言って、うんうん、ちょっとブルブルも後ろに乗っからせていただいてるんですけど、トンジギも面白そうですよね。あんなに入ると思ってなかったですね、うん、今伊勢湾の入り口から、うんうん、あの紀伊半島ぐるぐるっとここのエリアの遊漁船が、うんうん、ほぼこれあほぼなったんですね。ほぼですよ、まあ、だから昔っていうか前からあったけど、うん、一気にじゃあそんな人も増えたし、これが一番なんだろう、あの気軽といっちゃ気軽、うんうん、でお客さんがすごい増えたから。何メーターぐらいでヒットするんですか。その日によっても違うし時期によっても違うんです、うんうん、今一年中やれるんじゃないかとしたら、そんな今がトンジギの一番ベストシーズンなんですけど、うんうん、1月ぐらいから3月ぐらいまではほぼトンボになっちゃうんですけど、うん、30メーターとかでヒットしたい、はいはい、深いと250メーターとか、はいはい、うん、だからそれ日によって情報が、はい、船が増えていいのは無線で入ってくるんですよ、うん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 、今何メーターでヒットしたよ、うんうん、とそれを聞いてメーターに合わせると大体そこで出るんですね。今年新年からアズアズがうちのルアーでえってぐらい釣ってるじゃないですか。もう3本か4本とんでもないの。外房も正宗20年ですよね。相変わらず第一線ですもんね。これ面白いのはね、はい、ここねスロージギング対応って書いてあるんです、うんうん、これ20年前から書いてあるんですよ。あだから今のスローピッチと意味が違うスローなんです、うん、あこれ書いて乗っかってるだろうって言われて、はいはい、いや違うからと、はいはい、それ大きな声で言いたいんですよ。
が入った頃に、はい、センターバランスにしてちょっとしっかり飛ばして、ね、はい、その間を取るっていうのがこのスローの意味なんです。ですよね。ありがとうございます。じゃあちょっとまたご一緒させてもらう機会があればよろしくお願いします。それさようなら。あざさん、あざあざの写真が漁師みたいだったね。もうバーンみたいな、ここはなんだろう、釣りコーナーなんだね。いや逆はねえぞ。台場です。台場がやっとツートンになると、ライジャケとかとねコーディネートしやすくなるんで。台場の平子場さんです。台場の平子場です。体感コーナー。去年俺フィッシュマンのさ折ったんですよ。大丈夫ですか？本当にすごい嫌な予感しかしないんだけど。大丈夫です。ありがとうございます。なんで気持ちいいんだろうね、こう竿が曲がるとね。ブレイクスルー、あ、83の、ね、6番。6キロって引けば簡単にスッて出せるんだけど、竿を立ててやるとめちゃくちゃね、あーすごい、あーすごい、あー気持ちいい。気持ちいい、満足。楽しい。ありがとうございます。やった。また新宿で。あ、瀬川さんどうも。瀬川さんです。結構自分もキャスティング動画をマサチャンネルでやったりすると、瀬川さんが軽く投げるのが一番飛びますよって言うんですけど、どうなんですかって結構何回か聞かれたこととかコメントとかあって、この筋肉の人はリラックスするのが一番飛ぶのは間違いなくて、普通の人はそれなりにちゃんと力感出さないと、それは普通の人が軽くやったって止まらないよって話するんですけど。なんか新製品とか出るんですか？おうおう、 18.5cm、 うんうん、10点スイマーの180、うんうんうん、似たような感じだと思う。ノンストップ系ですか？なんか普通に使われてるね。あ、普通に使う感じですね。ノンストップでもいけますし、4種類くらい動きが出て、ここにこう動く重りが入ってて、わかるか。結構4種類くらい違う動きが出て、ウェイトがくるんってなる時もあるんですね。いや期待してます。もう台場のヘビー部門っていうのかな。期待してます。応援してます。ありがとうございます。はい、ちょっとよろよろしましょう。良さげだ、良さげ。軽いっすねこれ。でもこっちも軽いっす。これ54グラム。ああ。これで55、ね、65背負いますからね。うん。すんげえ感動。すごいっすね。爪の先端の割れ具合ですら分かりますね。ああ、ここまで来たんだ感動は。そうなんです。これがもう大場の技術決勝で。じゃあ川萩竿もこんな調子いいですか？あ、そうです。川萩竿もぜひあちらに並んでるんで。やばい、ちょっと触ってみたい。これ川萩竿です。今リールついてます。これ外すと、はい、これが最軽量50グラムです。軽い。これ175センチです。175センチで30号を超えてそれを触りながら強度を持つ。35号まで。そうです。顔。今年の冬はこれでやります。オーシャンマークさんです。ブルーヘイブはモデルチェンジしてるの？今年出すモデルで少しちょっとマイナーチェンジする予定だったりします、ね。ブルーサファリ。ブルーサファリ、ブルーサファリ相変わらず剛性すごそう。そう、タチウオとかタイラバとか。巻き上げ力が売り。巻き上げ力売りです。いやガンガン巻けちゃうっていうね。だいぶみんな使うようになったんじゃないこれ。オーシャンフックリムーバーですね。マサチャンネルでいつも釣った後ヘイヘイヘイって外してるね。はい、おかげさまで。一回これ使ったらもうペンチが使えなくて。レジェンドの人で大塚さんです。大塚さん、はい、向こう大塚さん。でもこういうの全部生み出した人頑張ってください。はい、ありがとうございます。出した山里屋さんです。出た、ポップクイーンがでかくなった。あ、すげえ。山里屋さんは本当に現場がすごい強い、現場主義っていうのかな。お世話します。お世話します。89年ザ・ファーストかから始まったマリアのトラブルです。これなんかまだ持ってますもんね普通に。で今このポップクイーン現存なんですよ。懐かしい地下ボッカとかね。なんかこの頃のルアーはやっぱやりたいことが明確に分かって面白いですよね。こう長くやってる人たちからしたらたまらない。懐かしい。ここだけでもっと並べたかったんですけど、うん、この辺今回限られてたの。この辺から語ってってもうこの辺で生ビールが一杯終わるぐらいで次ハイボール2杯目。そうですね。いや35周年老舗ですね。あ、すげえ、100年だ。これ持ってる、これとこれを持ってる。
これも持ってる。そうだ、持ってんだけど箱のまま置いてんだよね。すげえな。ギアも、こういうギアも今年発売ですか。あ、もう今年発売です。ライジャキはいろんなメーカー欲しいですもんね。なんかそうですね、なんかみんな同じのになっちゃうからこのロゴがかっこいいんだよ。もうとにかくこのロゴが、ロゴのかっこよさがもう俺ら世代にはたまらない。すいません、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。いやかっこいい。はい、いいですか。あ、どうぞどうぞ。はい、あ、出た。あ、初サインだ今年のブルブルの色紙。てい感じで。バスだ、バス。でけえ。でかいよ、しかもこれ。またこの水槽やば。さすが。もう見ないでもわかる、若干。でけえ。よし、行くんです。東京湾で今、有料制をね、やって。はい、これ、もしかして。マサチャンネルです。わ、まあ、マジっすか。はい、やば。どうですか。去年から有料制、始めさせてもらって、いろいろお客さん来てもらって、釣る側から、釣らせる側って言ったらいいですかね。になってちょっといろいろ見えてくるのはあったので、今年はそれを生かして自分で釣ったよりも嬉しいです、釣ってもらった方が。じゃあよろしくお願いします。 ありがとうございます。すいません。ジャッカルがライジャキ出したね。すごい、これは女子必見じゃない。これ女子タコさんだよ、タコさん。じゃあ、あのキャップもすごいオリジナルで、アパレルメーカーですね今回一番来たかったブースはこちらです。東京のハゼ釣りのもう我が江戸前のねトップ部先頭を走るブランドです。ハゼ釣りって前なんかの動画でも言ったけど、それこそダイソーで売ってる100円の竿と糸と針でもうハゼは釣れるんだけど、同じ1匹を究極楽しむために竿があったり、ショートタイプ竿もうこういう感じですね。え、ハゼも海底トップになってますね、手ぬぐいとかいろんなグッズがあって、はい、ハゼ釣りをとことん楽しむブランド。サインをいただく。あ、いいですよ、しますよ。いいですか。はい、じゃあマサチャンネル。やったー、ありがとうございますありがとうございます。ちょっとマドネスさん見てみましょう。うん、これがね皆さん大好きバラムですけど、だいぶ増えたね名宝も。いろんなサイズが。釣り場に着くまでに一番テンションが上がるのはこの辺なんで絶対ちょっと見ない間に一気にマーケットとしては完成したよね。はい、フィッシュマンです今年もあの人があれをしに来るんじゃないですかみたいな。そう、折ってほしいなっていうのはありますこれ折れるもんだったら折ってみろみたいなそっち。あ、これは無理です無理でしょ、こんなん絶対折れない。今年の新作で、はい、すっげー。お客さんが見たいのはきっとこれですよね。あー、これは定員、これ今見てあのる方、去年と同じ感じだから、うん、ヒヤヒヤしてし折っちゃうやつ。そうそう、折っちゃうなかなか、はい、はい、よし、クリア頑張ってください。はい、ありがとうございます。どうした、どうした。今年はおらないで。え、そうですね、あの気をつけて触っていただけたら大丈夫。それかもうちょっとデッキンで、はい、ぜひフィッシュマン遊びに来てください。ブンちゃんです。ブンちゃん結婚発表されてフィーモスアングラーのアイドル、ブンちゃんおめでとうございます。ありがとうございます。発表を聞きました幸せいっぱいな感じで、皆さんからすると愛人説が流れた関係はありましたけれども、もう本当に今後もぜひしぶとく業界におりますので、ね、引き続きの、ね、活躍が楽しみですね。発表も待ってますので。ありがとうございます。マサチチャンネルの皆さんもどうぞ今後もよろしくお願いいたします。うんちゃんでした。ありがとうございます。頑張って3日間。こんにちは。あ、どうもどうも。お疲れ様です。去年いろいろお世話になりました。おととしはもう宮崎で。最後のシーバスジャーニーの撮影をちょっとサポートしてた、ありがとうございます。ガボサブス今年ちょっと宮崎行こうと思ってて、はい、ぜひちょっと食べ行きたいのと、はいはい、よかったらワンちゃん一緒に釣りでも、あ、ぜひぜひぜひちょっと教えてください。いえいえ、ご紹介さまた連絡させてもらいますんで、ありがとうございます。よろしくお願いします、はい、の相馬さんです。相馬もビッグペンシル来ましたね。いつも私が使ってるライトです。ゼクサス新型が出ましたか。何ルーメンですか。1300ルーメン1300まで、はい、明るい最大の。今年も使わせてもらいま す, います。お腹減ったな、ご飯食べようか。ご飯ラーメンダイニング伊勢海老ラーメン
海鮮丼、日本料理、のどぐろ丼2つください。はい、ありがとう、はい、じゃあ嬉しいさあ、お昼ご飯食べました。あ、はい、どうも。いつもチャンネル見させてもらって、はい、僕ちょっと会社員やりながら自分のルアーブランドを立ち上げたいと思ってるんです。ルアーブランド、へえ、はい、MI3 というブランドで始めようと思って。へえ、 MI3、 はい、完全にハンドメイドでやってて、へえ、こんな感じで、やば、面白い、多関節ジョイント、はい、これは皆さん欲しがりますね頑張ってください。はい、やってるんで。これは何コーナー？文化系かな。おお、これすごい。陶器だよ、陶器。これにしようかな。はい、小林陶芸さん、ホームページがあるから、ホームページで買います。はい。こうやって今みたいにね、小さいメーカーさんは物販ができるからとてもいいことで知ってもらえるし、だけどなんかちょっとさっき思ったのは、やっぱ売ってないとこも結構あって、限定品作んなきゃいけないっていう。だから横浜ツリーフェスのね、実行委員の皆さんにもう一つ踏み込んで考えてほしいのは、限定品じゃないとダメっていうのが、誰に遠慮してのか何に遠慮したのか分かんないけど、全然既存品でいいと思うんだよね。もう時代の素直にユーザーがどういうのを求めてるかっていう時に、ユーザー限定品もあればそれは嬉しいけど、普通の商品買ったっていいと思うんで、ね、ユーザーの声に素直にやっていきましょう。ああ、ちょっとこれが欲しいかも。まず釣んないとねいっぱい釣っていただいて、タチウオ、タコステッカー差し上げます。ステッカー、はい、ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。はい、どうぞ。写真撮ってもらってよろしいですか。ありがとうございます、お会いします。列が出してきちゃったな。はいはい、もう一枚。はい、はい、撮りますよ。あと何枚か、最後ちょっと戻ろう、ブレブレです、戻ろう。はい、今中で休憩してるんですけど、これが今年のカタログですね。2024ブランドブック、全部の文字を書き直し、新しく書き下ろしたので、なんかどこかでお手に取ってください。オンラインショップで買ってももらえるタイミングが来ると思うんで、めちゃくちゃ面白い本に仕上げました。さあ、お客さん対応頑張りましょう。お母さんは完全にちょっとファン対応に入っているので、テスターさん一人一人にちょっとインタビューしていきたいと思います。ブルーブルー物販ブースです。今日は横浜フィッシングショーで違う大阪の時よりもツイッター見てますとか動画見ましたって言ってもらえる声がちょっと多くかけていただいて、それはねすごく嬉しい。また1年ハンガリーに戻って海外旅してまた頑張ってみようと思います。はい、清水さんです。こんにちは。例年より人が多くてすごい盛り上がってますね。新商品開発中のルアーたくさん展示してるんで、ぜひブルーブルーブース遊びに来てください。小山くんです。どうですか今年は。いやー、すごいですね。金曜日っていう平日なのにたくさんのお客さんがご来場していただいて、だってもう物販とかも12時20分ぐらいにもう全部完売してるんですよ。声かけられるかあの方が多くなって、まあ、もう嬉しいなと思うんで、まあ、まだまだなんですけどね。誰なんかいるよ、なんかいるよ。ちょっと出てきてくださいよ。すいません、お兄さん、家賃おいくらですか。家賃9万5000円です。お家行ってもいいですか。嫌です。断られた。これ TikTok で流行ってるんですよ。金曜日がこんな盛り上がる横浜ショーって初めてじゃないですか。土日なのかと勘違いするほど、これ明日明後日どうなっちゃうんだっていう。チケットもなんか3倍ぐらい売れてるみたいですよ。ホーム5年ぶりの開催、まあ、この後まずキャスティングがあるんですよ。一番ちょっと大変なのが、頑張ります。頑張ってください。はい、はい、うちの声かけてもらえますか。結構、これで初サインさせてもらいました。写真結構撮っていいですかって声かけてもらってすごく嬉しいです。じゃあ引き続きお楽しみにください。初めましての人ももちろんいるんですけど、普段からブルブル使っててとか他のイベントでお話聞いてその後いい思いしたみたいな報告をくれる人もすごい多くてすごい嬉しいですし、5年ぶり6年ぶりとかでもうその頃に比べてスタッフがすごい増えてすごい自主的にね
どんどん動いてくれるので頼もしくて、やりながらちょっとジーンとしているそんな横浜町です。こんにちは、小野です。頑張ってます。頑張ってますか。はい、平日なのにかなり人がたくさん来てくれてるので、明日と明後日もいっぱい来てくれるんじゃないかなと思ってます。めっちゃ並んでましたね。そうですね、なんか金曜日だとあまり人多くないのかなと思ったんですけど、全然そんなことなくてびっくりしてます認知していただいてるって思ったら、なんかありがたいですねいらっしゃいませ。久しぶりの地元開催、関東で。去年は大阪だけ出て、開催前やっぱ地元じゃないからすごい不安だったんですよ。もうめちゃくちゃ不安。結構ワクワクの方が今年は大きかったかなと思います。明日明後日が怖いな。どれぐらい来るんでしょうねありがたいですね、やっぱこうやって来てもらえるのはね。こんにちは。お疲れ様です。めっちゃ良かったですね。ありがたいですね。本当は今日金曜日参加できない予定だったんですけど、時間ができたんで参加させていただきました。何日も頑張ってください。はい、頑張ります。はい。